奥歯が一本欠けてしまい、かかりつけの A 歯科で見てもらおうとしたら、たまたま休診日で、歯が染みて仕方ないので、近所の B 歯科に行った時のこと。歯の状態を医師に伝えると、ちょっと、お口の中のチェックから始めますね、と言われた。初心になるから、まずは全体を見るのかな?と思っていたら、ああ、これはひどい。歯茎が腫れて、歯槽膿漏になっちゃってるよ。と、歯と関係ないことを言われて、レントゲンを取りました。すると、重度の歯槽膿漏で、歯の土台である、骨が9割も溶けてしまっている。1週間に数回、歯のクリーニングをして、銀歯をかぶせてある歯は、すべてインプラントにしないといけない。クリーニングとインプラントは、保険適用外になるから、あなたの場合、相当かかりますよ。と言われました。かかりつけの A 歯科では、そんなことは言われたことがないので、今日は、とりあえず欠けた歯だけ治療してもらえますか?と言うと、本当は、この歯も、セラミックのにした方がいいんだけどね、と、ブツブツ言いながらも白い樹脂みたいので、埋めてくれました。後日、かかりつけの A 歯科で再診してもらうと、奥歯の裏側が多少磨けてない部分はありますが、歯茎には問題ないし、歯槽膿漏なんかじゃありませんよ。心配なら、一応レントゲン取りますけど、と言われてレントゲンを取ってもらうと、骨もしっかりしてますし、何か勘違いされて言われたんじゃないでしょうかね、と苦笑いされた。A 歯科を信用してないわけじゃないけど、一応、サードオピニオンで、C 歯科でも口腔内チェックをしてもらったら、虫歯も歯肉炎も歯周病もないし、何の問題もありませんよ。という診断結果。後日、B 歯科から予約したりとかしてないのに、なんでクリーニングに来ないんですか?早く、セラミックの歯に変えないと大変なことになりますよ。と言われた。A 歯科と C 歯科の診断結果を言って怒鳴ってやった。信じてたら、危うく高額な治療費取られるとこだった。ちなみに、問題の B 歯科で言われたのは、歯のクリーニング1回5000円から、保険外これを週に2から3回やれと言われた。奥歯の銀歯を、セラミックの白い歯にする、1本17万から保険外、でした。銀歯は奥歯で、大口開けでもしないと目立たない場所だし、別に、白い保険適用外のセラミックになんかしたくないし、第一、歯茎が赤くブヨブヨ腫れてて歯がぐらついたりもしていませんでした。前歯も、そのうち、歯茎のせいでぐらついて抜けてしまうから、インプラントにして、セラミックの歯、1本10万からにした方がいいと言われました。かかりつけの A 歯科で、歯周ポケットの深さも測ってもらいましたが、全部2から3ミリで歯肉炎にすらなってませんでした。本当、ぼったくり歯医者です。許せません。